就職、お店、成果の勉強だ。想像して形にして把握する。やっぱり居酒屋とかカフェっていうふと目に留まった物件がありました。ここはいいかも。こんにちは、ゆりです。この動画は来年の春に札幌手稲でカフェ&ダイニングをオープンするまでの道のりを一つ一つ記録していくシリーズです。第4話ではとあるカフェ物件と出会った時のお話です。物件を探しとるイコールお店をやるっていうのを決まってたわけじゃないやん。一つの選択肢としてもし勝負できそうな物件が出てきたら小さくお店をやるっていうのも卒業してからの一つの進路選択としてあってもいいよねっていうので、その物件探しが完全にゆりメモさんにお任せしてた。だから俺の中ではもちろんここやったらっていう物件が出てこなかったらもうここでいっかとはならない。絶対にお店をやりたいっていうのではなくて、生活をもうしていかなきゃいけないから、そのためにはやっぱお金を稼がなきゃいけない。お金を稼ぐ手段としてかお店をやるっていう選択肢も一つあっただけで、ゆりメモさんが物件を探してくれとる間も当然就職っていう考えもあったし、どういうところに就職しよう、そういったこともやっぱ常に考えてたし、それをもとに最後の2年生のインターンどこにするかっていうのは考えてたから、就職、お店、前回も言ったかもしれんけど成果の勉強とか新しい武器を獲得するための勉強、今パッと挙げただけで3つの選択肢方向性があったとしたら、全部並行して同じ確率で常に気持ちの中にはあったよね。様々な選択肢の中の一つにあるお店ができる場所を北海道全体で再び探し始めました。賃貸テナント、店舗兼住宅、見抜き物件、上がり情報、範囲を広げた分情報は溢れます。立地も広さも形も価格も条件も全部違う。気になる物件があるたびにその物件に合わせたお店の形を想像する。不透明な部分が見えたりイメージが行き詰まったら思い切ってリセットしてまた探し直す。情報は毎日更新され増えたり減ったり、一度消えた情報と再び出会うこともありました。未来について何度も話し合い、意見をすり合わせながら、あらゆる角度から考えて調べていきます。物件ってやっぱそんなすぐに見つからないからさ、ここやったらいけるかもしれんなぐらいやったら、根気よく探せば1件2件は引っかかるかもしれない。でもそれもどれぐらいの期間で引っかかるかっていうのはやっぱりその時のタイミングとか当たり前やけど、そういったのもいろんな要素が絡んでくるからさ、圧倒的にその自分自身に自信があったり作る料理に自信があったり、まだまだちょっと弱いかもしれんから、それを補ってくれるぐらいのとんでもない物件がすごい大事っていうのは、お店をもしやるなら絶対に妥協できない部分っていうのは考えてた。苫小牧だろうがどこだろうが、ここだったら大丈夫っていう物件が出てこなかったら多分就職してたと思う。ゆりめもさんに苫小牧で物件を探してほしいとか、改めて北海道全域に広げて探してほしいって言った時もそこは多分変わってないかな。毎日頭の中はお店のことばかり。情報過多で整理が追いつかない日もありました。飲食経験も経営経験もない私は、今思うと本来は省いていいはずの物件まで隅から隅までくまなくチェックしていたと思います。自分たちに合う場所を探すのはまるでパズル。ピースがはまってもオープンできるのは来年の春以降。今見つかってもすぐには動けないし、遅く見つかればお店の前に別の仕事をしないといけないかもしれない。そもそも条件に合う物件と出会えるのかもわからない。そんなもうバシッと決めてたわけじゃないけど、私が勉強してきたというかさ、料理学んできた中で居酒屋メニューとか和食系とかが、一番その携わってたし、自分でも作ってたから、カフェっていうのも結構曖昧じゃん。あんまりこの言葉好きじゃないけど、ちょっと雰囲気のいい居酒屋とも言えるでしょ。お刺身出てきたらカフェでお刺身あるんだって確かになるかもしれんけど、でも居酒屋だったらお刺身って当たり前っていうか、じゃあ逆に言ったら居酒屋でパフェとか出てきたらパフェあるんだ居酒屋なのにってなるでしょ。カフェだろうが居酒屋だろうが、どういう風に自分が持ってきたいかだけであって、出す料理は結構自由だけど、和食料理店パスタやと
とはなるじゃん。だからフレンチレストラン天ぷらとかさみたいな感じになるから、自分の中でできるメニューっていうのはもちろん分かってるから、こう何に当てはまるかなって言ったら、やっぱり居酒屋とかカフェっていう、居酒屋さんだったら何でも食べれるもんありそうだねみたいなさ、やっぱそういう風にはなるでしょ。あとはその物件とその周り、一番最初のお客さんになってくれる人が、どういった年齢層とかさ、どういった人たちが多いとか、その街には何が求められてるかっていうのはさ、大なり小なりあるはずだから、そういうのにこうなるべく寄り添ったというか、その合わせていくっていう方向性で考えてたよ。物件探しを続ける中で、お店というものの解像度がまだまだ薄いことに気づきました。そこでお店の雰囲気をイメージしてモックアップを作る、仮のキャッチコピーを作る、SNS への発信方針を言葉にする、売るかどうかは別にしてグッズのアイデアをすべてメモする、とにかく浮かんだことは外に出す。お店で働いた経験がない私にとって想像して形にして把握することがとても大事でした。結構俺の中でのその飲食店オープンするっていう一番大事なのは本当に物件で、この物件でもうすでに半分 50%、 ちょっと大げさかもしれんけど 60% ぐらいはうまくいくかいかんかが決まるんじゃないかなって思ってる。だから手稲のお店を見つけた時に、ここなら俺は勝てるんじゃないかっていう風に本当に思ったから、もしかしたらね、すごい料理に自信があってもう自分のお店を出したいっていうのが一番強い思いとして持ってる料理人の人だったら、自分の思い描く理想通りのお店を作るためにがっつりお金借りてとか、なんか俺はね、逆とまでは言わないけど、いいんですかこのスペース使ってみたいな。例えばさ、花火大会の日にめちゃくちゃ人をブワー人歩いとってさ、一軒も見せなくて、ここポンって使っていいよって、そこでドリンクだけ出しといても売れるに決まってる。何をやろうとお客さんはいるけど、何をやってほしいかとか、どういう人がいるかっていうのをリサーチして、それに合わせてこう出していく。しかもその出す料理も試行錯誤を重ねて、自分なりに自信を持って出せる料理までレベルを上げていく。私の中ではその物件、立地、最重要項目なのは間違いないなって今も思ってる。だそれは苫小牧にしろ、北海道全域どこにしろ、これからも変わらんと思うな。飲食店でこれまでお店出してて、お店のフォロワーも何万人何十万人とかおって、発信力もついてたら別よ。ここに新しく新規でドーンと立てて、こういう店バーンやりますみたいな、すごい楽しみにしてますっていうあらかじめもうそういう声があったら、ドンとお金かけたりして、それこそ僻地とかでやったって逆にプレミアついたり価値が高くなったりとかしてっていうのはありえるけど、今全く無名の状態でやるんだったら、もうとにかく立地ですよって俺は思ってる。今の暮らしを残したいと思って日々記録しています。もしお店をやることになったら、この調べていることや考えていることが未来の私たちを助けてくれるはず。だからお店になるまでの記録も残したい。そんな気持ちがどんどん強くなっていきました。ネットの履歴、メモ、日記などを見返しやすくするために管理方法を整えて、この時期に記録の土台を作りました。これは誰かに見てもらうためでもあり、同時に自分たちのためでもあります。そうやって日々の記録を積み重ね、お店への解像度を高めていったある日、ふと目に留まった物件がありました。やばいやん、めっちゃいいやんって多分思うのは、ウェブ上の写真では難しいと思う。一番多分俺が引っかかったのは、まだ営業されてるお店っていうところだったと思う。でもそれが物件情報に載ってたわけじゃない。まだ営業してますなんて絶対書いてない。じゃなくて、ゆりめおさんがこの物件ってそのお酒飲んでる時になって、手稲っていう場所もピンとこなかったから調べて、その住所打ち込んだら、今もまだ営業されてるよってなったわけよ。その物件を見つけたのは夜、お酒を飲んでいた時でした。普段は昼間に集中して探すのですが、この頃は物件を見すぎていて、画面を見ていても頭にあまり入らない。ちょっと心ここにあらずな日だったんです。だから最初に見た時も自分事としては捉えられなくて、条件がいいからきっとすぐ決まるだろうな。こういうところでカフェができたら素敵だな。そんな風にどこか他人事のように眺めていました。直前まで10坪ほどのバーでお店をやる案も話していたので、その物件は少し広く感じたことも理由の一つです。手稲という場所も初めて知り、地図で見ると札幌駅から少し離れていたので、土地勘のない私は苫小牧で見つけたカフェの居抜きのようなイメージを
なんとなく重ねていました。でも調べていくうちに駐車場があって通りに面し、電車と徒歩でもアクセスできること、そして現在も営業しているカフェだということが分かったんです。私が一番最重要項目として考える物件がすごい自分のピンとくるものだったら絶対に勝負するべきっていうのに反応したんだと思う。まだやっとるってことは居抜きっていうよりかは引き継ぎでしょ。居抜きだったら出てかれて1年経ってますだったら1年間の当然だけど埃とか汚れとかこんだけ装備品ついてます、でもその装備品しっかり動くかどうか分かりませんっていう状態にしちゃう。だけど今現在営業してるってことは家電系にしろ何にしろ現在進行形で動いてる。トイレだったら当たり前だしエアコンだったら当たり前だし、そういうのでピンときたんだと思う。そんな物件は極端なこと言うと知り合いじゃないと無理でしょ。私ここもう辞めるからよかったらやらないみたいなのがよくあるパターンで、も全く知らないところでそれが出てきたんじゃないかっていうふうに多分ピンときて。おはようございます。今どんな感じですか？今日は手稲に来てみましたよ。そうなんですよ。ついに手稲初デビュー、ね、札幌から約15分で手稲駅に来たんですけど、はい、この手稲でちょっと行ってみたいカフェがあるんですよ。もしね、いずれ何かそういうお店をやりたいなみたいな時に参考になりそうだなと思って、じゃあちょっと一丁行ってみるかと。手稲駅、それでは早速行ってまいりたいと思います。まず駅ついて物件を見てさ、ブワーってイメージ広がるみたいな話はさしたじゃん。物件まで続く道もここはいいかもって本当に思った。なんせ人がいる。お店に着く前からやばいかもなっていう感覚はマジで正直あってね。お店までの道のりもそこのイメージって実際全くしてなかったけど、だから初めてだわな。なんかこの街みたいな街に反応してるってことじゃん。お店は想像以上に素敵で、壁の色、家具や小物、光の入り方まで雰囲気が良く、広さや席数も確認できました。この空間に私の絵を飾ったらどうだろう。どんな音楽を流して、どんなお客さんが過ごすのか、想像が止まりませんでした。オープンして1時間ぐらい経った時に我々2人ついて入店したんだけど、たまたまお客さんがその時は誰もいなかったんだよね。入った瞬間、マジかと。本当の大げさじゃなくてね、見えた。私がそこに立っている姿、コーヒー飲みながら店内いろいろこう見てて、広さ、お店の雰囲気、周りを囲む道路であったり人の流れであったり、もう全てがここがこうだったらよかったのにねが見つからなかったんだよ。今思うと店までの道のり歩いてます、店着きました、入りました、店内見ました、やりたいっていうのを即思ってた。店主さんに実は今日来たのは物件情報を見つけて、今調理師学校通ってて来年卒業なんですけど、卒業した後の一つの何をするかっていうの中にもしいい物件と出会えたらっていうのもあったので、それでいろいろこう物件見てたら気になるからって来たんですっていうことを店主さんにお話ししたんで、これに結構明確に覚えてるけど、私の中でここやりたい、ここだったらやれるっていう風に本当に思ったから、店主の方に来年卒業した時にまだもしお店ここあったら本当にやりたいなって思ってますと、そういう感じのことを言ったんだよね。だけどさ、1年間学生残ってるし、店主さんからしたらフラッと来て物件でっていうのはあったかもしれんけど、夏はちょっと学校卒業されてからですねみたいな話をしていただいたのは結構覚えてるわけ。手稲から札幌大通り大和ロイネットホテルに来ました。本日のお宿、こんばんは。こんばんは。めっちゃ広いね。ユニークじゃない。これでも大浴場ついてるけど全然部屋の風呂でも最高に快適やね。おお、目の前がなんとセイコーマートの本社。ゆりめおさん、先ほど我々はちょっと気になってたって言ったカフェをね、見に行ってきました。見に行ってきたところ決めましたいや、あれはやべえわ。すごい良かったね。すっごい良くて、イメージがブワーッと広がってさ、そうこれはね、もう俺卒業まで待ってらんないとか思っちゃったもん今から大和ロイネットホテルの大浴場に入って、ダンティーで乾杯して、夜の大通りで、今後の我々の最後の勝負について頑張って、もしダメやったら、無です。我々そうライフジエンド、そうならないためにも一っ風呂浴びてちょっとお酒を飲みながらね、そうですね、深めていきたいと思いますよ。はい。その日は札幌戻って夜ちょっとお酒でも飲みに行きますかっていうことで、2人で改めてお店のこと考えてた。もう絶対やりたいってやっぱり俺の中でもなってたんだよね、あそこの店は。だからよし、次の日もう一回行こうっつって言って
翌朝私はベッドの中で手稲のことを調べていました。気候、観光名所、住んでいる人たち、歴史、特産品、飲食店、どんどん気になってしょうがなくなっていました。ホテルチェックアウトしました。昨日北味って居酒屋さん行って、その後餃子の王将で餃子食って最後に串カツ田中というトリプルコンボ。久々に暴食したな。帰ってきてから、ちょっと酔っ払ってたけど大浴場も入って、そうさっぱりと。そうで気絶するように寝て、はい、起きたら意外に朝は全然お酒も残ってなくて、そう食い過ぎた後のドーンっていう感じもなくて、ないよね。ない。昨日手稲のその気になるカフェって行って見たんだけど、やっぱすごい良くてさ、もう一回見たいと。そうなんです。札幌にいるんですけど、そうまた手稲に行って手稲の街ってのをもうちょっと見て、周辺を知りたい。そう張り切ってはいやってまいりたいと思います。イエーイ。というわけで今回は手稲で出会ったとあるカフェ物件についてでした。ここまで見てくださって本当にありがとうございます。コメントやチャンネル登録で応援していただけると嬉しいです。それではまたお店ができるまで第5話でお会いしましょう。バイバーイ。